一癖も二癖もあるキャラの多いブロスタですが、中でも初心者が割とつまずくのが、バーリーとダイナマイク。スロワーと呼ばれる、投げ物で戦うキャラですね。壁すらも飛び越えて到達する攻撃は、相手に使われると強いのに、自分で使うといまいち強さがわからないキャラの代表格でしょう。さらには、このバーリーとダイナマイク、攻撃方法が似ているがゆえに、いまいち差別化が初心者にはわかりづらい。バーリーはスパセル ID を登録すれば、タダでもらえるのもあって、初心者の頃から使えるのに対し、ダイナマイクはある程度やり込まないと解放されない。この差でダイナマイクの方が強いのではないか、と思う人もいるのでは。今回は、そんな二つのキャラの差別化ポイントを解説しつつ、その上で初心者が解放しやすいバーリーのプレイ動画をお見せしたいと思います。その前に、先ほどちらっと触れたスパセル ID でバーリータダでもらえるって何？そこを簡単に解説したいと思う。こちらが現在のゲームのホーム画面。このホーム画面の右上に、言語設定などが格納されているタブがある。このタブを開くとこのようなメニューが表示される。その中にあるスパセル ID の項目から登録を進めれば OK。スパセル ID に登録しておくといいことがあるのは、ゲームのキャラやスキンがもらえるという点ではありません。ログイン ID とパスワードでデータを管理できるので、複数の端末を使って、同じアカウントでプレイしたい場合や、逆に単一の端末で複数のアカウントでプレイしたい場合などに役立ちます。スマホとタブレットで同じアカウントをプレイしたい、といった場合や、家族共用のタブレットで家族と別のアカウントでプレイしたい、といった場合だな。あとはスマホなんかが壊れたり、機種変更する際のバックアップとしても活用できる。必要なのはメールアドレスとパスワードだけなのですぐ登録可能。連携が終わるとこのように、直ちにキャラとスキンがアンロックされます。無課金でプレイしているとなかなかキャラが増えないのでぜひ活用してください。それではキャラ解説に進みます。同じ、投げ物を武器として戦うスロワー系キャラクター、バーリーとダイナマイクですが、実は微妙にできることが違います。まず、お互いに投げたものが地面に到達するまで、ダメージが発生しないので、アクションから攻撃の発生までは遅めのキャラです。ただしバーリーが地面に到達した瞬間にダメージが発生するのに対し、ダイナマイクは投げたダイナマイトが爆発するのに1秒ほどラグがあります。また大きな違いとして、バーリーのダメージ発生は時間経過で2回、ダイナマイクは2個同時に投げて、両方当たれば2倍のダメージとなる。バーリーの範囲ダメージを2回踏ませるのはなかなか難しく、そのこともあって、短期的に火力が出やすいのはダイナマイクと言えますね。ダイナマイクは攻撃と爆発までのラグで回避される可能性もあるし、バーリーは攻撃の継続範囲がやや広いので初回ダメージは当てやすい。そこら辺まで加味すると一概にダイナマイクが優勢と断ずることもできないんだよな。さらに大きな違いとして、スーパーの性質の違いだ。バーリーは大量の瓶を広範囲にばらまき、かつ炎の継続時間は、通常攻撃が2回分のダメージにもかかわらず、スーパーは3回分発生している。また遠くに投げようとすれば瓶は拡散して、広範囲にダメージをばらまき、近くに投げようとすれば、驚くほど瓶が密集する性質がある。密集した際のダメージ量は凄まじく、エルプリモですら一瞬で倒されるレベル。ダイナマイクは一発の巨大爆弾を投げる攻撃で、この攻撃に当たった敵は吹き飛ばされ、一瞬行動が不能になります。また、バーリーと違いオブジェクトの破壊が可能で、相手が盾にしている壁や、隠れている茂みを破壊することで、より戦場を自分に有利になるよう作り変えることが可能です。つまり、壁破壊できる味方がいないならバーリーよりマイクの方がいいですし、瞬間的な最大ダメージ量で言うならバーリーのスーパーの方が強く、またバーリーの方が接近してくる近接キャラの相手は得意と言えます。一見これらのキャラは近接キャラに弱そうだが、茂みに不用意に近づかなければ一方的に近接キャラをボコれるメタキャラである。今からその点にも注目して試合を見ていきましょう。ほい、それでは先ほどもらったスパセル ID 連携報酬のバーリーとそのウィザードスキンで対戦していきます。基本的に壁の裏側に攻撃できるキャラは多くありません。なのでスロワーキャラは前線から一歩引いた壁の後ろに隠れて攻撃を食らわないように立ち回るのが基本になります。近接キャラはもちろん、遠隔キャラもスロワーは非常に鬱陶しい存在なので、最初のうちは率先して狙われて、その HP の低さからすぐ死んでしまうことが多い。それゆえ、なんだか使いにくいキャラだなぁと敬遠してしまう人が多いイメージだな。このマップだと、中央の左右にある壁や、その後ろにある自陣側の壁に身を隠しながら、近接キャラに接近されない距離を保ちつつ、相手の HP を削って前に出れなくするというのが仕事ですね。またスロワーの大事な仕事の一つに相手の設置物を破壊するというのがあります。相手のペニーの迫撃砲、トムの回復ステーション、ジェシーのタレットなどですね。特に迫撃砲や回復ステーションは壁の裏側に設置され、スロワー以外だと壁を割らない限り破壊できないことも多い。それを安全な場所から破壊できるというのは非常に重要な仕事の一つだな。迫撃砲は放置してると、なんならペニー本体より厄介なことがありますしね。このように遠くから壁越しに破壊できるので、スロワーがいると、ペニーやジェシーを使ってる人は、
本当にがっくりとした気持ちになることでしょう。このような密集した集団戦も、バーリーやダイナマイクはダメージを出しやすく、得意なシチュエーションですね。エメラルドを10個集め切った後に突っ込んでくる敵を削ることに慣れ始めると、その強さを大いに理解でき始めます。敵に張り付かれることなく、敵に射線を通されることなく、より安全に、よりいやらしい立ち回りが求められるキャラ、それがスロワーというものです。相手に近接キャラが2体もいたが、一度も死ぬことなく勝利。そう、捕まらなければどうということはないのである。サクサク次の試合も見ていきましょう。相手のパーティーもなかなかバランスのいい編成ですね。ダリルばっかりはスーパーで強引に近づかれてしまうこともあるので、少し通常の近接キャラ以上に警戒が必要。あとはニタのクマも HP が高いので、処理が苦手な部類です。敵の近接キャラの位置も重要ですが、それ以上に重要なのは味方の近接キャラの位置でもあります。敵に接近された場合に、逃げる方向は他の味方がいる場所です。特にシェリー、ブル、エルプリも、フランクなんかがいる場所に逃げられると、逃げてる最中に引き打ちで削った相手を一瞬で処理してくれる。クマなんかも処理が面倒なら近接キャラのいる場所まで運んで処理してもらうといい。相手の接近に気をつけつつ、逃げ寄る味方の位置も把握する。マップ全体を見通す視野が重要なキャラですね。茂みの中にいる敵に攻撃を当てて、場所を確認することを、視界を取る、などと言います。この視界取りがチームプレイでは重要で、バーリーは同じスロワーのダイナマイクより視界取りがしやすいキャラだというのもポイント。攻撃範囲は広いし、しばらく攻撃も残るから茂みの中を索敵するのに、これほど便利なキャラもそういないな。今投げたスーパーもあの茂みから来る敵を索敵、足止めする目的で使用していますね。一方のルートを塞ぐことで、相手が反対側に密集し、その次の攻撃をより当てやすくするという働きも見込めますね。こうした敵を特定の場所に集める動きができるのも、バーリーとダイナマイクの差別化点と言える。でしょう。今のダリルは相当ヤバかったが、しっかりと味方の側に逃げてまいている。安易に奥へ奥へ逃げるのではなく、味方に守ってもらう動きだな。そして隠れている茂みを索敵するスーパーの投げ込みですね。どこで敵が待ち伏せしているのかがよく見えます。こうして索敵して居場所を暴くだけで相手の近接キャラは、なかなか動くに動けないという状況を作れますし、繰り返し攻撃することで HP が低い状態をキープさせ、後ろに引かせることも可能です。このゲーム、キルしてから戦場に戻るまでの時間が非常に短く、また、キルすることによって他のモバゲーと違い、金銭差やレベル差を作ることができないので、キルを取るということの意味合いが非常に薄いゲームとなっています。それよりも、前線を押し上げて、相手に HP 回復のために引かせて時間を稼ぐ。こちらの方が効果的だったりする。撤退して回復してる相手に1ダメージでもかすらせれば HP 回復を止めることができ、また次の回復までの時間を稼ぐことができます。ダイナマイクは殺意に満ち溢れた攻撃力を持っており、キルが取りやすく、一見強く見えるでしょう。ですがバーリーのスーパーのように遠く広範囲に届く攻撃、これが下手をするとただキル取るだけより恐ろしい地帯効果を生んだりします。ちなみに草の人はバーリーの方がダイナマイクより好きです。このポコも安易にキルすべきだったかは意見が分かれそう。どうせ倒してもあいつの持ってる石が取れないんだよな。ただし相手がバラバラのタイミングで倒されているので、戦線復帰タイミングをずらす、スーパーを貯めるという目的で、キルを取るならありな動きだと思われる。もう戦線を仕上げ切ったので完全にポコをいじめる作戦に目的が変わってますね。右端に閉じ込めて、意を決して出てきたところですでに瀕死、回復のために下がらざるを得ませんし、ほぼ無意味なスーパーを使用させてます。相手のブロック、ポコ、ジェシーはすべて壁で攻撃が塞がれてしまい、バーリーのこの立ち位置に攻撃を通せるのはブロックのスーパーのみ。通常攻撃を通そうと前に出るとエルプリモにしばかれる。そういった地獄のライン構築になっていますね。ここまでサイドがしっかりと前線を作れると、ミッドの石拾い役は楽なもので、ただ威嚇しながら湧き出る石を拾うだけの作業になる。最も初心者から中級者でやりがちなのが、調子に乗ってミッドも前に出る。一緒に調子に乗ったサイドが倒されて、そのままミッドも囲まれてしまい、集め切った石を一瞬で奪われるこの大惨事だ。ただしこうした撤退戦は相手の動きが読みやすいので、バーリーの本領発揮ができる戦闘です。慌てて近づくのではなく、落ち着いて相手の進行ルートを燃やしてしっかり2回攻撃を踏ませ、相手の撤退を妨害することに成功しました。あの時慌てて自分も乱戦に入っていたら数の暴力で負けていたでしょう。石を中途半端に持ったエルプリモは弱いが、石を10個持ったエルプリモは恐ろしいぐらいに強い。近接キャラが石を5個とか持って相手に突っ込んで倒されたら、それこそ相手に石を献上するだけの動きなので先般ものですが、10個持ってしまえばエルプリモの耐久力は硬い金庫の役割を担います。逆にああいう土壇場の石の奪い合いになった場合、バーリーやダイナマイクは石に触れないのが鉄則です。あまりにも耐久力が低く、持ったところで倒されてしまう可能性が大きい。そこでキルされて奪い返されるぐらいなら、取りに来る場所に攻撃を置いて、牽制して味方が揃うまでの時間を稼いだ方がベターです。スロワーは壁や味方を隠れ身のにして戦う、影の盾役者である。決して前に出て自分が石を拾うとか、ガンガン前線に出てキルを取ろうといった立ち回りはしてはいけない。ノーデスプレイは当たり前で、本当に上手いスロワーはノーダメージプレイを目指すべきでしょう。もう一点大事なのは、相手のやり
見たいことを把握すること、相手の向かいたい場所にしっかりと攻撃を先読みして投げる、またどこに立たれると自分が不利になる、そういったことを配慮して攻撃を投げることができるようになると、途端に出せるダメージ量がぐんと上がり、試合の最後に MVP を獲得できるチャンスも大きくなります。あとバーリーのスーパーは至近距離で放つととんでもないダメージが飛び出すので、むやみにすぐ投げてしまうと対近接キャラに対する切り札がなくなってしまうことにもなりますので、このように謎の誤爆は気をつけてくださいね。ただ誤爆後の炎を踏んだ今のポコの HP の減り方を見てほしい。このように至近距離に落としたスーパーは一瞬でも踏むと、とんでもない勢いで HP が減っていくことになります。まあバーリーの HP もジェシーの反射攻撃で即死するレベルで儚いので、この近距離に近づかれた状態で本当にスーパーをきっちり当てられるのか、バーリーの一歩進んだうまさは近接戦闘にも出てきそうですね。ということでタレット及びジェシーの接近を許さないスーパー投下。今のは相手、エルプリモにとどめを刺しに前に出てたら死んでましたね。誠見事に冷静な引き際でした。しかしその後も茂みに隠れて機会を伺っていますが、しっかり視界取りをしているのでさらに撤退。味方が石を10個集めたので、相手の動きがわかりやすくなります。相手の進みたい方向に的確に瓶を投げ入れ、味方の迎撃戦をより有利に進めてあげましょう。リコシェが反射角度を計算しているので、その立ち位置を許さないスーパー投下。炎から逃げなければならないので、反射角度がずれて思うように攻撃が当たっていないな。今回は危なげもなく10個守り切って無事勝利。スロワーの立ち回り、少しは伝わったでしょうか。ただで手に入るバーリーですが非常に強力なキャラです。ぜひ使いこなして全体トロを上げるのに役立ててください。ご視聴ありがとうございました。